あれはこれは皆様、いつぞやはお世話になりました。本日はどういったご用件でしょう。ジョニー、あの恩知らずですか。今は町を救ったヒーローなどとチヤホヤされているようですが、あんな立地の悪いホテルが繁盛するはずありません。そのうち潰れますよ。まさか北条博士があんなことをするとはねえ。ただよくよく話を聞けば、あれは非常に高尚な実験だったというじゃないですか。だから少しばかり被害は出ましたが、神羅の発展のためにご協力できたことを市長として誇りに思ってますよ。多少の怪我人は出ましたが、まあその程度です。むしろ忌々しい黒マントども掃除できて博士に感謝したいぐらいですよ。それにあの後、神羅から多額の献金が…おっと、口が滑りました。まあ、過去のいざこざは波に流して、我々も新しい関係を築こうではありませんか。うさくさ。どうでしょう、皆さんで何でも屋さんを手伝ってもらえませんか。何でも屋が来てるのか。おお、お知り合いですか。それは好都合。実は海から現れたモンスターに観光客が襲われるという事件がありまして、何でも屋のお嬢さんに討伐を依頼したのですが、遊びほうけて一向に仕事をしてくれません。安くはない前金を払っていますのでね、ちゃんと働いてもらわないと。ああ、それとこれは別件ですが、モンスター退治が終わったら何でも屋さんも始末してください。え？金を受け取ったのに仕事もせずにパーティー三昧。お嬢さんに大人の怖さを教えておかないと。うん、確かに。何でも屋さんはビーチのバーにいます。よろしくお願いしますよ。歩き疲れる前に、ミリーはどうですか。何でも屋コスタ支店へようこそ。リゾートにも出店してみたんだけど、どうかな。ジュノンでの失敗を踏まえて、今回はほら宣伝も完璧。社員くん、安心したまえ。モンスター討伐はどうした。なに、小言言いに来たの。おばあちゃんみたいなことしないでよね。私だってちゃんと働いてました。モンスターが出現する場所は特定済み。あとは現場監督が倒すだけ。つまり俺か。そう、仕事が進んでいないのはクラウドが出勤しなかったからだよ。責任取ってよね。あんまり厚かましくて、さすがの私もびっくり。でもこのままじゃクラウドの名前にも傷がつくよね。でしょ。というわけで、モンスターを呼び寄せる餌のレシピは社長の私が用意したから、クラウドは材料を集めてクラフトをお願い。はい、餌ができたら
遊泳禁止になってる海岸に行ってみて。はあ、仕方がない。付き合ってくれ。餌を作るには珍しいモンスターの素材が必要みたい。コスタでは餌の材料が手に入らなかったのよ。他の地域で探した方がいいかもね。出るのってこの辺りだよね。餌投げてみる。いい餌がいるんじゃない。成功だな。ここが踏ん張りどころ。決めてやれ。ここが勝負だぞ。落ちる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 。俺が出る。やるぞ。やるぞ。せーの。行くぞ。もちろん。よし、やっちゃお。行くで。ネコロテ出しますぜ。それ。はい。
やっちゃってください。やってやる。まだまだよ。いしょ。お楽しみといきましょう。はい。にゃ。キリエのところへ戻ろう。だね。ねえ、もう一つの依頼はどうする？何でも屋を始末しろってやつ。キリエ、ちょっと調子に乗っちゃっただけだと思うな。あいつ次第だ。おかえりなさい。どうだった？ちゃんと退治できた？ああ。すってき。それじゃあ市長から成功報酬をもらわなくちゃ。待て。ん？市長の依頼はまだ終わってない。え？何？どうしたの？お前の始末を依頼されている。はい？それ何の冗談？冗談で済むかどうかはお前の返答次第だ。え？ちょっと！なんで？私たち、うまくやってきたじゃん！何が気に入らないの？え？なんだろう？もしかして、可愛すぎるから？私が近くにいるとドキドキして何も手につかなくなるとか？それが答えでいいのか？待って！もしかして何でも屋を名乗ったことを怒ってる？それとも仕事を押し付けちゃったこと？それとも取り分少ない？はあ、俺を舐めてるのか？その辺で許してやっておくれよ、何でも屋。太陽と海を満喫しようと来てみたら、何でも屋がいるって言うじゃないか。挨拶しようと思ったら、これだ。来たのがクラウドじゃなかったら、あんた死んでたよ。え？市長はああ見えて百戦錬磨の性悪だ。あれほど言っただろ？カモにする相手はしっかり選びなって。はいはい。分かってるよ。分かってないよ。全然分かってない。私なりに精一杯やってるの。それはうまくいかない時もあるけど、おばあちゃんはいつもそう。私を子供扱いしてやることなすこと否定しないと気が済まないの。キリエ、私はあんたのことを思って言ってんのさ。ゆくゆくはスラムエンジェルの後継者にしようと。私はキリエの気持ち分かるよ。大人ってよく子供のためって言うけど、結局自分の思い通りにしたいだけなんだよね。それってすっごくムカつく。うん、私
ずっとスラムエンジェルに憧れてた。でも私はおばあちゃんじゃない。おばあちゃんが求めるスラムエンジェルにはなれないし、ならない。私は私だから。ほんと私の若い頃にそっくりだよ。え？ああ、わかったよ。もう無理強いはしないよ。仕事もなるべく控える。そうだね、これからは対等のパートナーってことでどうだい？だからさ、キリエ、帰ってきておくれ。じゃあ、帰る。というわけだ。なんでもよ、世話になったね。孫は連れて帰らせてもらうよ。もうスラムから出さないでくれ。ああ、それは約束できないね。さっきはありがとう。別に私がムカついただけだから。負けんなよ。当然ユフィーもね。ほら行くよ。うん。さてせっかくだから一仕事していこうかね。あ、私いい情報持ってるよ。ここの市長がね。うんうん。それでどうすんの？なんでも屋はいなくなった。カポの市長に報告だ。娘を追い出してくれたみたいですね。少々生ぬるい気もしますが、まあよしとしましょう。これは報酬です。受け取ってください。市長大変です。これを隠し金庫がやられました。空っぽです。なんだと。急いでお戻りください。金銀財宝をいただきます。ビーチに舞い降りた美しき怪盗コンビスラムエンジェル一世&三世だって。やるじゃん。